お気にあらおかえりやす三番隊隊長さん意外と早いおかえりですなああ,あ今日は顔見せ程度だったそれにしてもほんまに入隊してしまうなんてなそれも隊長やなんて <laughs> これで宿題は一安心だな 何言うてんの給料もらう前に死んでまう人なんていくらでもいてはるんやできっちりお代をいただくまでは油断できまへん相変わらず金に細けえ女だそれはああ浅葱色のあれやねほんなら竹直しといてあげるさっかい 貸して悪いな気にせんといてお代はちゃんといただきますさかいお寮ちゃんはーいなんですかおかみさんこの羽織はじめさんが明日来てくから裾直しといてあげてお寮ちゃん いやどすいやってお寮ちゃんなんで私が人切りの袖なんか直さなあかんの人切りってハジメさんやないのそんなん関係ないハジメさんも結局ただの人切りやお寮人切りなんて大嫌いや ちょっとおりょうちゃんあかんかったかあいつどうかしたのかあの子な父親が幕府の役人に斬られとるんよそうなのか親御さん勤皇派の活動家やったらしくてなそれで人斬りってものに敏感になってもうたみたい。 まして、好きな人が人斬りになるのは耐えられんかったみたいやな好きお涼がお涼かいや気づいてへんのはあニッポン男やねお涼ちゃんも厄介なに惚れてもうたわあの子の様子見たらわかるやろいや 俺にはそうは思えないがこりゃほんま難儀やなさあお寮ちゃんを探してきておくれやす泣かせた女を追いかけるんは男の役目だぜそうは言っても一体どこに鴨川とかちゃう一人になりたい時は静かに川でも眺めたくなるもんやろ鴨川か まあ行ってみるおっ 父親のことをオカミから聞いた。そう。はじめさんはなんで新選組に入ったん？お金？偉くなりたい？それとも人を切りたいだけ？ いや、どれでもないせやったらなんで俺が新選組に入ったのはある人を探すためなんだ人探しああ俺はそいつをどうしても見つけなくちゃならい。 それには新選組に入るしかなかったはじめさんは人探しなんかのために新選組に入って大勢の罪もない人を斬るっていうの確かに一番の目的は人探しだだが俺は三番隊の隊長というそれなりに影響力のある立場を任された 新選組が無用に人を殺すのを防げるかもしれない少なくとも3番隊くらい新選組が人を殺さないようにそれでお前のおやっさんが生き返るわけじゃないかなでも私みたいな目に遭う人は かもしれへんああそうなるといいと思ったさあもうお店に帰れおみも心配してた はじめさん。 with 帰りやすおりょうはもう戻ったかええはじめさん意外と女の扱いがうまいんだすなちょっと見直しました <laughs> 俺はあんたにうまく使われたみたいだけどな <laughs> さあどうやろあそうやはじめさんが出かけてる間にねあんたに会いたいって人が来たんやったわ。 俺にどんなやつだどんなって言われてもただちょっと土佐なまりのあるお侍さんやったね土佐のでなその人清水寺で待ってるって言うてはった清水寺にそうそもそもいつ帰ってくるか分からへんって言うたんやけどね構わへんからそう伝えてくれって。 それにしてもあんたにお客さんなんて珍しいわこれも体調効果やろっかさあな分かったちょっと行ってくる。 頑張れ